こたびは有松絞りでございまする。有松絞り最盛期にはなんと100種類を超えたそうでございます。素晴らしい。我ら名古屋名物名古屋おもてなし武将隊はぁ、わしが肥後守加藤清正である。神笠隊夏にござりまする。さあ我ら名古屋おもてなし武将隊、このように蘇ってまいってから12年が経ち申した。我ら名古屋おもてなし武将隊はこの名古屋を世界一の観光都市とせんがためにあようけな戦をしておるんじゃけれども、現世においてはいわゆるテレビ番組だラジオ番組のレギュラーを持っておったり、いわゆるサッカーなるもの名古屋グランパスの宣伝大使を務めつつ、この番組では名古屋の素晴らしさであったりとか、我ら戦国時代の生き方であったりとか、さまざまなみんなに楽しんでもらえる情報を配信しておるといった形で、こたびの夏はなんて何を紹介してくれるんじゃ。こたびは有松絞りでござりまする。有松絞りは、有松絞り、有松鳴海絞りとも言われておりますけれども、聞いたことあるよという方多いんではないかなと思いまする、何故かと申しますると、これは名古屋の伝統工芸品としてお土産に多くなっておるからでござりまする、手拭いをはじめ、例えばエプロンなる前掛けであったりだとか、はたまた荷物入れになっておったりだとか、さまざまなものがこの絞り染めとしてされておりまする。この絞り染めの産地は名古屋市は緑区にござりまする有松という地でござりまする。この有松という地、実は重要伝統的建造物群保存地区というものに指定されておるのでござりまする。昔ながらのこの町並みが実は残っておる場所でござりまして、周りに高い建物だったりだとか現代的な建物というのが非常に少なく、古き町並みがそのまま残っておるよといったそういった趣向じゃ。故にそういった町並みを見ていただくのも良いんですけれども、なんといってもやはり絞り染めでござりまする。この有松絞りはもともとは豊後の地、現在の大分県、ここが発祥であるというふうに言われておりまする。何故名古屋の名物となったのかと申しますると、名古屋城が築城される折に、この九州は豊後の地から河川に来ておられた方々が手拭いであったりだとか、またお召し物、お着物で絞り染めが使われておったということなんでございます。なるほど、それを見て、あ、それは絵ではないかと。さようにござりまする。みんなも真似したいということで流行ってまいった、始まってまいった。さようにござりまする。実は武田庄九郎様という方がこれに目をつけられまして、この有松という地はなかなか農作物が育ちにくい土地柄でござりまして、どうしたもんかというふうにこう試行錯誤しておられたところに、ちょうどこの絞りをご覧になった武田庄九郎様が、これは良いやもしれんというふうに思われまして、そこで絞り染めを始められたのでござりまする。実はこの絞りの技法と申しますのがようけござりまして、わしいな、最盛期にはなんと100種類を超えたそうでございます。素晴らしいな。誠に多くの絞り方がござりまして、この絞り実は藍染めとも申しまして、なかなかこの素人では難しいものなのでござります。藍染めと言いますのには、こう様々なこう染料であったりだとかっていうのを使いまするがゆえ、素人に作らせることはなかなかできんというところもあるんですけれども、実は有松絞り体験することができまする。おお、まこと有松の地にて。さようにございます。ああ、さようか。そして私が今巻いておりますこの手拭い、実は私が自分で染めたものでござりまする。あら、まこと。さようにございまする。ああ、こんなにいい色が出るんじゃな。さようにございまする。実は藍染めが有名なんですけれども、藍色以外にもこのようにこういろいろな色を使うこともできまして、こういうふうにすることで体験しやすくなっておるのでございます。素晴らしい。老若男女みんな楽しめるような。大変ございます。ゆえにこの手拭い、先ほども申しましたように前掛けであったり、現世の民の方がようお召しの T シャツなるものであったりだとか、はたまたこの荷物入れを染めることができたりだとか、あとは我々がよう履いておるこの袴、こういったものを染めることもできるのでござ
ござりまする。素晴らしいな。そしてですな、主なこの絞り方と思うの質問が、先ほど最盛期には100種類を超えたと申しましたけれども、その中でも主に使われておりますのが豆絞りであったりだとか、また木目絞りであったりだとか、またまた石化絞り、そしてテクモ絞り、さらには三浦絞りなどというものがござりましての、石化絞りっていうのはよく聞くのは雪の花って感じで、さようでございます。非常に古い。私が染めたのも実はこれも石化絞りと言われるものの中の一つでございまして、そしてこちらも実は石化絞りでござりまする。ああ、まさしく雪の花のような、そういった手にござりまする。見事じゃ。実はこの石化絞り一番体験がしやすく、あ、そうなんだ。何目かと申しますると、他のものは糸と針を使いまして布をこう縫って参るんですけれども、実は石化絞りと申しますのは布を折りまして、おお、さようか、それを三角になっておる木の板に挟んで染料をつけていくというふうにいたしまするがゆえにこう放射状に広がってる形になってるんですか。さゆにござりまする。このように、なるほど、あ、見事見事。ゆえにこの体験の中で最も多いのが石化絞りでござりまする。このように皆様にも体験していただける石化絞り、ぜひとも尾張名古屋にお越しの際には体験、そして体験せずともお土産として手に取っていただければと思いまする。みんなぜひとも手に取ってちょうよ。さて、あ、我ら名古屋おもてなし部招待はこのような形で名古屋の素晴らしい情報であったりとか、我らの時代の面白い話をしてまいる。この度の動画が面白かったと言ってくれるものは良きかな、いいね、注文を押してくれたり、はたまた援軍、いわゆるフォローなるものをよろしくお頼み申す。では次の配信まで、さらばじゅ。